はい、今日はカスタードクリームを作ります。材料はこちら。今日は卵黄だけ使います。はい、じゃあやっていきます。まず卵黄ですね。今回は卵黄だけ使います。全卵のカスタードもあるんだけど、今日は卵黄だけ。はい、ほぐしたらこれグラニュー糖 80g 入れてしまいます。すぐに混ぜないとダマダマになっちゃいます。砂糖の塊になっちゃうのですぐに混ぜます。はい、お砂糖入れて混ぜるとこういう風にね、白っぽくなってもったりしてきます。もったりしてきますよ。粉を入れてしまいます。これはふるってます。で、粉が混ざればもうそのままさっくり混ざる感じでいいです。はい、牛乳はですね、ふつふつなるくらい、膜が張らない感じで、このくらい。はい、それじゃあね、この中にこの温めた牛乳を入れます。少しずつ入れます。で、この熱い牛乳でね、卵黄が固まらないようにこうやってお砂糖を入れて、ちゃんと混ぜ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 してます。次にこのバニラオイルね、はい、次はですね、こちらをまたお鍋に移します。こういうのがね、残ってるからちゃんとこしておきますね。これで火に移して煮詰めていきます。中火っていうのかな、少しも目を離さないで混ぜます。まだね、サラサラね、この鍋底をですね、忘れないようにきっちりやんないと、やっぱり卵だから固まっちゃいます。そのまま一つともろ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 なっちゃうよね。そしてだんだんとね、本当に火が通ってくるから、そうすると弱火にします。火が入ってきますからね、火が入ると早いよ。こういう風にね、トロトロとなってきます。トロリンって感じね、サラサラがトロトロって感じだから、火を入れていくとだんだん固まってきます。で、卵なのでちゃんとね、火を通します。火を通すというのは、その固まったからいいとかじゃなくて、ちゃんと殺菌しないとダメですよ。食中毒をね、卵っていうのは起こすので、カスタードクリームは特に食中毒が起こりやすいです。はい、固まってきたね。これだとまだまだだよ。それだとまだだから、だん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 固まってきたね。で、ダマにならないためにこういう風に、私はホイッパーでやるんですけど、こうすると跡がつきますね、お鍋にね。もうね、ぼやぼやしてたら固まるよ。そして薄力粉にもちゃんと火を入れます。そしてこのぐらいになって、今度はですね、こういう風にトロトロっていうか、ドロドロなんだけど、グツグツボコボコってちゃんとね、下からね、きっちり熱を入れましょう。こういう風に熱をね、熱をきっちり入れて、そして殺菌、それから卵臭さと粉臭さをちゃんと消します。本当はね、温度計で測ると安心かな。でもちゃんとこういう風にボコボコボコって火をね、通してあげると大丈夫。そしてちゃんと絶えずかき混ぜてね、はい、手応えが軽くなってこういう風になってきます。こうするとプルンってなるからね。はいはい、いいですね、とってもいい。こうするともう手応えが違ってくるから、もう一つ熱がちゃんと入るとこういう風に滑らかになる。滑らか、わかるかな。途中でね、すごい硬くなるから、火が通ったと思ってそこでやめないで、絶えずかき混ぜて、そしてちゃんと火を入れて、食中毒対策もやって、はい、勝手に小さくなりますね。こういう感じで煮詰めます。これで出来上がり。
はい、そしたらですね、間髪入れずに容器、バットなんか平らなやつね、高さが出ない感じで素早く冷却、スピードが勝負です。このクリームはすごく乾きやすいんですよ。なのですぐにラップをして表面全体を覆います。空気が入らないようにします。そしたらこのバットにですね、氷を用意します。全体的に冷やします。熱を取ります。これも食中毒対策になります。このゆっくりゆっくり冷ますとですね、菌が繁殖しますので、一応熱は入れてるんですけど、ここでですね、加熱処理をした後にその私たちがね、手で触っちゃうっていうのが一番まずいと思うんですよね。あとは空気中のホコリの中にもバイ菌っていうのがあるから、冷却するっていうのが大切ですね。そこんとこカスタードクリームの時はきっちり気をつけて作って食べるといいと思います。こういうのがもしあれば上に乗っけて上からも冷やします。はい、冷めました。はい、じゃあこれをですね、練り直していきましょう。滑らかにしようね。これね、ペロンと取れるから、ペロンとこういう風に、ほらほらほら、面白いでしょ。私これ最初ね、失敗したと思ったよ。一番最初作った時こんななっちゃったで、ゴムみたいにねなっちゃったから、はい、こういう風に練ると滑らかになります。こんな感じ。はい、これで出来上がりです。とっても簡単なカスタードクリームなんですけど、日持ちがしないんですよね。なので作ったらなるべく早く食べきります。うちはいつもこの分量なんですけど、少し多いのでこの半量で作ってもらうと食べきりサイズでいいんじゃないかなと思います。すごい美味しいよ。見てよ、この滑らかさ。はい、そしてね、これもすっごい美味しい。そのまま直接上に乗せたらトーストすんの、一緒にトーストすんの。そうすると上がトローンってなって、あっちっちでね、すごく美味しい。これを食べるときはね、やけどに注意した方がいいね。はい、とっても美味しいカスタードクリームなんですけど、やっぱり粉っぽさがちょっとねって方もね、いらっしゃると思うんですよね。そういう場合はね、コーンスターチに変えてもらうといいんじゃないかなと思います。少し食感は変わるけど、いろいろね試行錯誤して甘さとか自分好みにいろいろ変えてみるといいんじゃないかなと思います。手作りできるっていうのはね、出来たてを食べられるってことだから、とっても贅沢だと思いますね。今回も最後までご覧いただきありがとうございます。この動画がいいと思ったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。